ですね。で復帰後、あ復帰じゃない、沖縄戦後間もない間は今の那覇市は米軍の資材置き場でした、今のですね泊港から龍銀本店があるあたりまでずっと米軍の資材置き場がつながっていたと、まあ、那覇市の今の那覇市の半分といいますか、あの古い那覇市の方はほとんどが資材置き場だったわけですね。そこに山積みされていたこの軍事物資を国場組が払い下げを受けたわけですね。これで巨額の利益を得たと言われています。自社の使用分を除いて売却をしてもですね、当時のお金で5000万円ほどの巨額の利益を得たと。これが国場組の戦後の最高の出発の軍資金になっていったわけですね。それからあと一つは琉球政府の庁舎ビルを作るときですね、琉球政府庁舎ビル入札のときに、これもねちょっと変わったエピソードが伝わっています。入札、国際入札をしまして、国場組は実は2番手だったわけです。つまり落札はできなかったんですけど、その後で挨拶をしに行った軍の政府高官との話し合いの中で、軍政府高官の方がからサジェスチョンをするわけです。国場組が入札できるような方向に話を引っ張っていくんですね。非常に珍しいと言いますか、政府高官が、国場コトロネさんに対して、この工事の見積もりの中のこの部分は有償ですか無償ですかと聞いたらしいんです。それは当然有償だと書いてあるんですけど、まあ、ピンときた国場コトロはこれは無償ですというふうに回答してるんですね。そうすると、じゃああなたが入札のトップだと、あなたが入札したんだということで、ひっくり返って国場組が入札することになったと。これを国場組の写真の中にも出てまして、逆転ホームラン、逆転大ホームランを打ったんだというふうに書いてあります。まあ、それだけ米軍との深いつながり、密接な関係があったということなんですよね。さらにですね、沖縄の経済界、政界財ですかな、を震え上がらせたのが、沖縄の帝王と言われたキャラウェイ高等弁務官、これが沖縄の金融界とか大企業 のトップ人事にも介入をして、大変な顰蹙を受けた、まあ、いわゆる粛清人事を行ったんですけど、国場組とはかなり親しくて、国場組に対しては何の影響も受けなかったということらしいんです。これらのことも国場組の写真で触れてまして、その理由は米軍と国場幸太郎の間にとても密接な信頼関係があったというふうに書いてあるわけです。また国場組はその中でキャンプハンセン、まあ、基地ですね、これの大型工事を引き受けしました。これも国際入札で海外勢と争って入札をしたわけなんですけど、これで巨額の損失を出しました。でこの時国場組は倒産の危機に見舞われます。そして銀行管理になります。ところが銀行管理になる中でも国場幸太郎は那覇商工会所の会頭の座についてるんですね。これも非常に珍しいですね。そしてこの那覇商工会議所の会頭というのは沖縄、まあ、経済界のトップですから、それを復帰を挟んで22年間もずっと会頭の仕事を続けたということです。で国場幸太郎の自宅の応接間にはそのキャンプハンセン、一番苦しい思いしたキャンプハンセン工事の写真がずっと飾られていたということらしいんです。まあ、そういうことで国場組はこのキャンプハンセンでの大赤字をどうにか乗り切ってですね、県内最大の企業グループを作っていくわけです。で政界には、まあ、弟の国場幸翔というのを立法院議員、県会議員に出して、それから今は国会議員に出しています。それをまた子供が引き継いでると。で国場幸翔は1988年の8月2日に88歳で亡くなっています。こういう、まあ、でっかいと言いますか、スケールの大きな創業者が亡くなると大体後継者問題で大きく揺れるんですけど、やはり国場組でもそういう問題が起きました。で国場組は何度かその後も倒産の危機に見舞われています。
あのバブル経済の場合にも大変なことになりましたし、ところが規模が大きいもんですから、ここが破綻すると県内経済に対しての影響度が非常に大きいということで、金融機関とかいろいろ入りまして再建支援をしております。そういう中でこれまでトップは社長はずっと国場一族ということだったんですけど、国場一族の方、一族以外の方が社長に就くというような事態も現れまして、まあ、現在では会長とか、ね、副社長とかはあの国場という名前の人がついております。国場組の中に入ると国場という名前が非常に多いんで、あのもう訳が分からなくなるんですね。国場幸太郎の幸、幸というところまで一緒で、あとの一文字だけが違う人がたくさん出てくるんです。それがいろんな企業にいます。でその人が誰の子供なのか、幸太郎の系列なのか、国場幸吉さんという人の系列なのか、国場幸祥さんの系列なのかというのはもう聞いてるだけで頭がこんがらがってしまうというような状況にあるんですよね。さて、あの最近でこのバブルの時にも何度目かの経営難に陥ったんですけど、どうにかそれを今乗り切ったと言われてまして、乗り切っていると言われてまして、今はあの観光関係のホテル、ブセナホテルだとか映画関係でかなり業績は良くなっているというふうに聞いております。今年に入って亡くなった国場幸一郎さんもやっぱり国場の一族なんですね。国場組の会長をなさってたんですかね。あのムーンビーチリゾートホテルを作った方で、沖縄で最初のリゾート開発を手掛けた人物だと言われています。国場幸太郎さんは88年に88歳で亡くなってますけど、その時に最後まで言い続けていた夢というか大きな事業構想があったんですね。それは那覇の飛行場の拡張なんです。今の飛行場は滑走路が一つしかないから、これをもうちょっと広げないとか、広げるんじゃあと一本作らなきゃいけない、で沖合に展開してもう一本滑走路を作ろうということを復帰の前からかなふうに言い続けていました。でそのいわばあの大那覇空港というのが、来年に出来上がると、もう一本の滑走路が出来上がるという予定になっているらしいんです。で現在の那覇空港の離発着件数は国内で第5位なんですね。4位が福岡空港、それに次いでその次が、那覇空港となっています。で過密度も福岡について2番目というようになっています。でところが現在のですね、来年に出来上がるといわれるあと1本の滑走路ができてもまだまだ那覇の過密状態は解消されないということらしいんですね。かなり先見の明を持って、滑走路を早めにあと1本作ろうということを提唱したんですけど、それを上回るスピードで、沖縄の経済が発展しているといいますか、沖縄の訪れる人が増えているということになっています。最近の国場組の状況についてはなかなか複雑で分かりづらいし、関係者も多いんでなかなか言いづらいんですけど、まあ、沖縄の最大の企業がどういうふうにして生まれて、それから裸一貫で立ち上がっていって、あの本土に負けないで元請けになると。しかし、民間の力だけでなくて軍とかですね、復帰後は政府の力と借りて沖縄の経済界のどんにのし上がっていく、その中で経済界でだけではなく、あの政界にも大きな影響力を持つ一大勢力を築き上げたというエピソードでありました。あと一ついいかな、はい、あのもう一人ですね、国場幸太郎さんという方がおるんですよ。でいろんなところで、この財界人の国場幸太郎ともう一人の国場幸太郎が混同されるケースが非常に多いです。全く同姓です。で同じ文中らしいんです。これねウィキペディアで、経済界の国場組の国場幸太郎を検索してもですね、あと一人の国場幸太郎と混同するところがあるんですよ。であと一人の国場幸太郎、これも知る人ぞ知るという人なんですけど、それについても少し触れておきたいんですけど、国場組の国場幸太郎より20年ちょっと余り前に生まれた方なんですよね。そして県立日中から、
当時としては珍しく東京帝国大学をで進学をします。うちは貧しかったんですけど、その才能を見込まれて周りの協力を得て進学していくわけですが、その東大に入った時後で実は共産党の党員になるんですね。で沖縄に戻って地下組織である沖縄共産党の沖縄支部の責任者になります。で、身分を隠して、まあ、表に出ないような形で陰で、反米土地闘争を主導していきます。非常に有名な諫浜の土地闘争もこの久保幸太郎が組織した運動だと言われています。でその時も米軍の、まあ、情報機関に逮捕されて何度も拷問を受けるというような経験もしています。で瀬長上次郎の人民党とは提携関係にありまして、瀬長上次郎が那覇市長に当選すると真和市長の所長になって初めて表舞台に出てくるわけなんですけど、瀬長上次郎が米軍から追放された後誰を後任の首長にするかという時に、まあ、瀬長さん人民党は金地彩智という方を選ぶんです。で金地彩智は残念ながらその後裏切って、米軍側についてしまうということになるんですけど、その時に久保幸太郎はそれに反対をしまして、金地彩智を選ぶということに反対をして、かなりの対立を起こしまして、結局は沖縄を立ち去るということになったようなんです。沖縄を立ち去って宮崎県に渡って高校の先生をしていて沖縄の関係の論文とか出版をしていたんですね。現在では忘れられた人物なんですけど、復帰運動史の中ではたびたび出てきます。で、同姓同名ですから久保幸太郎のと近藤を生むと、片方の久保組の久保幸太郎は貧乏農民から出世した立志伝中の人物、片方は数少ない東大でのエリートで、共産主義の地下運動を組織して表に出ないで土地闘争に取り組んだと言われている方なんですね。この実はですね、この人の書いた沖縄の歩みという本がその東大でのエリートのですね、最近出てるんですよ。私この本は、沖縄でも手に入らないだろうなと思ってましたら、今年の6月14日に柳波書店から復刻版で再刊されています。これびっくりしました。で先ほど言ったウィキペディアではこの、なんて言いますか、農民運動を主導した久保幸太郎が書いた沖縄の歩みがなんと財界人の久保幸太郎が書いた本だというふうに間違って紹介されているという。でこの本は私はまだ読んでませんけど、少年少女向きの本として書かれていますので、とても読みやすい本じゃないかなと思っています。まあ、知る人ぞは知るという人ですけど、ある面の沖縄の地下運動といいますか反米運動の裏方を担った人の本としてぜひ読んでいただければと思います。はい、以上ですね。はい、国場幸太郎さん、ややこしいですけれども、その国場組の国場幸太郎さんの方のお話をメインにしていただきました。じゃあ最後にクイズの答え合わせです。はい、いつメールが来てます。北野リスさん、回答福岡空港って来てます。今日は3択で、日本の主な空港で一番市内中心部に近い空港はどこでしょう。1、那覇、2、福岡、3、函館という問題でしたけれども、それで、3択にないんですけど、陳海と嘉手納基地が返還されて嘉手納空港（括弧東南アジアハブ空港）新興線ならぬ真空線貿易（括弧笑）ってきてます。面白いですね。はい、まあアジア最大の空軍基地ですから、嘉手納基地に戻ってくるとすごいインパクトがあるでしょうね。さて回答ですけど、実はルドルフさんからも那覇空港だというのが出ています。どれなんでしょう。さて回答はですね、 T
T1 の那覇空港なんです。那覇空港は市内中心部まで3キロで、福岡も国内でとても便利な飛行場と言われますけど、はい、5キロ、函館は7キロですね。あとは遠いのは福島の59キロとか広島の42キロとかなんですよ。とても便利ですね。モノレールも入り込んでますのでとても便利です。ところがなぜ福岡空港がこんな便利な場所にあるのかということについては歴史があるんですよ。これはぜひ知っていてもらいたいと思うんですけど、この福岡空港は戦前は終戦直前にね、日本軍が板付け基地ということで作った飛行場なんですよ。とても小さい飛行場です。それが朝鮮戦争で拡張しまして、実は日本最大の空軍基地、この沖縄を除くですけどね、に拡張されていくんです。で当然反対運動も来ます。沖縄からは戦闘機がたくさん、福岡空港に行ったりして、周りでは基地市街が相次いだということでございます、で、住民との摩擦があって基地反対運動が来たと。そんな最中に1968年の6月の2日なんですけど、ここの近くに建設中の九州大学電算センタービルに米軍の戦闘機が墜落するという事故が起きたんです、幸い日曜日でして、工事する人がいなかったと。で操縦士は緊急脱出して怪我人はいないんだったんですけど、建築中のビルにこのファントムが突き刺さったままという事件が起きたんですよね、でそれに対して、この九州大学の学長が怒りまして、当然ですけどね、で生徒教授たちも怒って地域住民も巻き込んで米軍基地撤去運動が起きたんですよ、そして、軍とか警察がビルに突き刺さっているファントムの残骸を撤収しようとしてもそれを拒んだんですよね、で半年間それを拒否し続けたらしいんです、で それに、力づいてと言いますか、周りでは相当な激しい反対運動が起きてですね、結局は米軍はそこの福岡基地の軍事基地使用を断念するんです、でそこにいた戦闘機軍用機は全部沖縄に戻ります。そして基地は返還されて福岡空港になったという経緯があるんですね。だからもともとは日本軍のとても小さな飛行場、それを米軍がどんどん拡張していったと。でそれは福岡の場合は反対運動で撤去できたし、日本政府も撤去せざるを得ないところまで追い詰めたわけですけど、その島合わせは残念ながら沖縄に来ていると、いうことを知っててもらえば、基地問題の背景というのも理解することに役立つのかなと思います、そういうことで沖縄に次いで一番便利な基地福岡空港が出来上がったという背景があるという、なるほど、とても面白いというか不思議な話でした、じゃあそろそろ時間ですね、はい、日本一近いのは那覇という回答でした。はい、沖縄手帳発行人の時間、今週もいかがだったでしょうか。また来週もお楽しみに。皆さんからのメールもお待ちしております、はい、沖縄手帳アットマーク gmail.com までお寄せください。それではお相手は、はい、手帳発行人の前代です。はい、聞き手は FM ギノワユキでした。沖縄手帳発行人の時間、この番組は山陰札の提供でお送りしました。ルドルフさんからメッセージで、今マイク入ってますよ。はい、ルドルフさんからメッセージでね、先ほど紹介した久保場幸太郎の沖縄のあゆみが沖縄タイムスの今日の、読書の欄に紹介されてるらしいんです。
ぜひ見てください。それからルーさんが書いてるように、あの大きな反対運動が起こると米軍は撤去するんですね。だけどどうして起きないんではっていうクエスチョンマークがありまして、まさしく、まあ、これを沖縄たちは意識してもっと頑張らなきゃいけないってことなんでしょうね。だから私もそれを思いました。あの強く言って結局沖縄にそのしわ寄せが来ているっていうパターン他にもあるじゃないですか。でも それを本土の人たちは知らないんで、うん、知ってもらいたいっていうことを、うん、沖縄の人たちも基地があるのが当たり前だっていうことではないんだっていうことを知ってもらう必要があるんじゃないかなと思いますね。Yeah.